悲しみの向こう、片柳宏。5月23日、心の状態。心が疲れてすさんでいる時には、相手の悪いところばかりが目につきます。でも、それは相手が悪いわけではなく、見ている自分の心の状態が悪いだけ。疲れを取り、落ち着いた心で見れば、きっと相手の良いところが見えてくるでしょう。